Minasan, konnichiwa, hajime mashite, watashi wa Masud Rana toumoshimasu. 今日はバングラデシュの美しい観光地であるシャジェクについて紹介します。シャジェクはバングラデシュのランガマティにあります。シャジェクのシーズンはとても美しく静かな景色が広がっています。ここでは雲が近く感じられる高い丘があります。シャジェクの山は緑に覆い尽くされています。シャジェクからは日の出と夕焼けがとてもきれいに見える場所です。ここの空は青空で雲は空を流れます。シャジェクの森はシリンを観光するための有名な場所です。ここの自然は重要な資源として環境保護が求められています。シャジェクの風景は風による自然の音楽で満ちています。ここでは山の上から明るい星の夜を楽しむことができます。皆さん、また今度。